の声じゃないみたいですけど。この声は、これはパンツァーファウストだ。見食らう蛇の第七中直属敵対筆頭大使のデュバリーです。短い付き合いとは思いますが、第二とやらに挨拶に来ましたわ。乗車ナンバーセブンティーン、赤の戦機シャーリー・オルランド、よろしくね、トールズ第二のみんな。結社最強の戦闘部隊と執行者の一人とは。結社に入ったとは聞いたが、執行者になってたとはな。まさかお辞儀も来てんのか。こんな楽しい仕事をパパに任せるわけないじゃん。ちょっとだけ戦力は借りたけど、あくまで個人的な暇つぶしかな。まったくあなたは少しは使命感を見せなさい。執行者に敵対筆頭、予想以上の質だったみたいだな。問答無用の奇襲、一体どういうつもりだ。決まってるじゃん。テスタロッサ。勘違いしないでください。私たちが出るまでもありません。ここに来たのは挨拶と警告、あなた方に身の程というものを思い知らせるためですわ。クルトたちが言っていた。それじゃあ歓迎パーティーを始めよっか。我らからのもてなし、せいぜい楽しむといいですわ。うろたえんな。8組戦術か、迎撃準備。飛行兵は狙われるから乗り込むな。いっそ9組は後ろに下がって、戦術家が撃ち漏らした敵に対処、医療班は待機、通信班は緊急連絡を。いっそ僕たちはどうすれば。7組は遊撃だ、8組9組をフォローする。了解です。どこからここまでの戦力を。8組スリーマンセルで対応、9組は3回しすぎだ。7組遊撃を頼む。了解、みんな行くぞ。イエスサー。
デーク人形が前線広がりすぎんな。確実に撃破しろ。こんな
行きます。はっ、ありがとう。未熟な、まだやれる。は、感謝します。体力低下。みんなすみません。まだまだ、こんなところで。強敵だ、気をつけろ。救護します。お返しだ。負けないで。行くぞ行くぞ、突撃陣烈火、俺の番だな。僕の番だな。行くわよ。逃がさない。ファイヤー。さてと、構えろ。防御陣撤退。さてと、回復します。アイテムヒール。よし、してない。救護します。ありがとう。マイ、遅い。行くわよ。逃がさない。ファイヤー。行きます。回復します。ありがとう。出るか。僕の番だな。はっ、マイ、せい、行くぞ。させるか。お返しだ。行くわよ。逃がさない。ファイヤー。よし、行くぞ。はっ、今だ。遅い。私の番です。やっ、
さてと。回復します。ありがとう。私の番ね。まだやれる。や、うん、いける。すまない、みんな。こんなところで未熟な。体力低下、すみません。手強いぞ、気をつけろ。させるか。お返しさん。お返しさん。僕の番だな。行くぞ、突撃陣烈火。僕の番だな。いや、助かります。バン。さあ先に進もう。やったー、やるやないか。無料ですね。うわ、うん、ジェシカ、シルウェインも経過する。ジェシカちゃん大丈夫？リンク、左翼前方をお願い。うわぁ、来るんじゃねぇ。出動に。ジェシカも。クルト、リン教官も。気をつけなさい。敵多数、迎撃を開始します。ここが正念場だ、行くぞ。強敵だ、気をつけろ。行くぞ。構えろ、防御陣撤退。俺の番だな。せい。よし、私の番です。よーし、セット、ガンダー、セット、ストライカー、逃がさない、ファイヤー。させるか。お返しさん。行くぞ。はっ。よし、私の番です。
行ける。よし、構えろ防御陣決心。よし、逃がさない。ファイヤー、チャンス、追撃します。行くぞ。僕の番だな。そこだ。試合。私の番です。サーチモード起動。解析完了です。行きます。それ今です。いただき、行くぞ。そこだ。よし、逃がさない。ファイヤー、チャンス、追撃します。行くぞ。私の番です。それ、まずいな。行くぞ。ありがとう。よし、やっ、おいしいな。お返しさん、あたしの番ね。やっせ、いきます。回復します。アルジェルシール、ありがとう。マイ、下がれ。クゼだ。遅い。よし、行くわよ。待って、チャンス、みんな準備もいい？了解しました。みんなお疲れ様。よし、やった。まだまだこれから。各種ステータス、デシカ大丈夫？ええ、でもウェイン君は。皆さん、大丈夫ですか？こちらへ応急処置します。シドニー、ウェインを連れて下がれ。分かった。クルト、ここは頼んだぜ。あ、任せてくれ。索敵を再開します。ふん、思ったよりも食い下がりますわね。ランディ兄も教え子くんたちも悪くないじゃん。指揮と遊撃のおかげかな。なかなかそそらせてくれるね。ちょっとあなた。美味しそうな匂いには我慢できないたちなんだよね。力
ちょっとだけ味見するくらいだからさ。あーもう、どうして私がおもりを。資格を。狙いは車両。どうも。ほらほら、巻き込まれたくなかったらとっとと逃げなよね。え？ナイスタイミングだね。バッドタイミングの間違いだと思うけど。2年ぶり、いや3年ぶりかな。ブラッディ・シャーリー、うん、結社の赤の戦記。3年前は叶わなかったけど、こっちもそれなりに成長した。今日は届かせてもらう。いいよ、それじゃあ小手調べと行こうか。まさか旧7組が他にも来ていたとは。しかもあの娘、これは響いてレメディーファンタジア。おお、動けるぞ。なんて綺麗な音色。エリアった。すごい。魔道場の特殊モードによる戦域全体の回復術ですか。次から次へと。いいでしょう、ならば私も本気を。その本気は私が受け止めさせてもらおうか。現れましたわね。ここまでとは。ラウラ・アルゼイド、回転に至りましたわね。おかげさまでな。これでそなたらともようやく対等に渡り合える。生意気な。フィーチャー、エリオット君、ラウラちゃんも。トールズ旧7組、助かったな、このタイミングは。口先だけじゃなかったみたいだね。ぬるい道を選んだと思ったけど、紫伝って人の薫陶かな。否定はしない。でもまだそっちの方が上かな。それが言えるだけでも十分すごいとは思うけど。いいね、妖精。改めて気に入っちゃったよ。こちらはお断り。えい、小腹を満たしたならとっとと行きますわよ。ごめんごめん。なんて身体能力。これが結社。チッ、化け物娘どもが。しかも全然本気を出していませんね。お遊びにしてはなかなか楽しめたかな。本当の戦争だったら5分くらいで壊滅だろうけど。まあ、この場所を叩くのは
今夜限りと宣言しておきます。明日以降せいぜい閉じこもって演習や訓練に励むといいでしょう。この地で起きる一切のことに目と耳を塞いで。それじゃあね、ランリーにも灰色の騎士さんも機会があったらやり合おうね。まさか初日からとは。とにかく被害状況を確かめましょう。動けない奴には手を貸してやれ。みんな怪我はないな。ユーナとアルティナは負傷者のフォローを、クルトは被害状況の確認に回ってくれ。あ、はい、了解です。リン、エリオット、ラウラ、そしてフィーも、ありがとう。助かったよ。ラウラとかミディアムみたいに再会のハグがしたかったけど、ちょっとそんな雰囲気じゃないね。私たちも手伝おうか。ああ、助かる。で、ミリアムの言葉で。それはおいおいな。とりあえず治療を手伝うよ。医務室は列車の中？ああ、よろしく頼む。それにしてもとうとう事態が動き始めてしまったか。うん、そうだね。それも氷山の一角、全貌が全く見えない。ああ、明日はいろいろと忙しくなりそうだ。名誉なことだな。報酬が出ているぞ。うん、ご苦労だった。
灰色の騎士リーン・シュバルツァー殿、帝国政府のオーダーを伝える。サザーラント州にて進行する結社の目的を暴き、政府からのオーダー、灰色の騎士を動かす唯一。そのオーダー、なるほど、そういうからくりか。はい、受けざるを得ない状況をいつも突きつけられて。ならばそのオーダー我らも手伝わせてもらおう。ラウラ、フィーニ、エリオットも。待て、部外者は遠慮してもらおうか。政府からの要請は一教官へのものじゃないはず。リーン個人への要請だったら私たちも無関係じゃない。どうやら何らかの思惑で正規軍も動かしたくない様子。リーンも動きにくいでしょうし、僕たちがサポートしますよ。だが。ああ、何を言っても無駄だぞ。我らは皆政府からのしがらみを受けぬ者ばかり。その意味で TMP と情報局に行動を制限されるいわれはないからな。確かに止められる権限はかけらも持っちゃいないな。ラウラちゃん、フィーちゃん、エリオット君も。3人とも、そ何言ってるんだか。どうして僕たちがこのタイミングでこの地方に来たと思ってるのさ。みんな学院に残ったそなたのことをずっと気にかけていたのだ。理不尽で、しかしなさなければ誰かが傷つくような妖精、それを一人で成し遂げてきたかけがえのない七組の仲間を。約束もあったし一石二鳥。ちなみに第二の演習地と日程はとある筋から教えてもらった。それで来られそうなメンバーが集まったっていうからくり。アリサとかマキアスなんかものすごく悔しがってたよね。ったく、正直予想外っつうか。なるほど、あの方からの手回しか。たく、翼をもがれながらいろいろとやってくれるぜ。ありがとう、ラウラ、フィ、エリオット。灰色の騎士への要請、バリマールを動かす可能性すらあり得るほどの案件だ。どうか3人の力を貸してくれ。聞いたんですけど、本当ですか？帝国政府からの要請で教官は別行動になるって。それはアランドール少佐が来ていたのはこのためですか？それでどうなんですか？本当だ、特務活動は昨日で終了とする。本日は8組9組と合同でカリキュラムに当たってくれ。了解しました。では私だけでも。例外はない、君も同じだ、アルティナ。え、ですが私は教官をサポートするため。経緯はどうある、今の君は第二に所属する生徒だ。
一生徒を俺の個人的な用事に付き合わせるわけにはいかない。レクター少佐も了解している。これもいい機会だと思う。ユーナやクルトと行動してくれ。でも一つだけ。なんだ。見ればアルゼイド流の回転者を協力者として見込んだ様子。バンダール流では、いや僕の件では。ああ、不足だな。生徒だからとは別にして、いくら才に恵まれていようが、その年で中殿に至っていようが、半端な人間を死地に連れていくわけにはいかない。失礼します。ちょ、クルト君。ああ、もうアルも一緒に来て。何よ、ちょっとは見直しかけてたのに。Thank you.
。はい。失礼します。ね。